のユニットやってるんですけど、本来は2人組でして、今日はちょっと病気でお休みをしております。多分次のライブから復帰すると思うので、皆さんの復活を願って願いましょう。寂しいからマイクスタンドをね、ちょっと途中で出してきた。ちょっと一人歌うのって寂しいな。寂しい。でもあのすごい、あの なんだこのすごい人がいっぱいいていいの。ありがとう。大丈夫ですか。ゴールデンウィーク中になんかこうやっていいですね。夜更かしみました。あ、そういえば令和になりましたね。もう令和の次ガンダム、令和ガンダム。私はあの令和になった瞬間はマクドナルドであのご飯を買ってた。小川さんと。本当？可愛いよ。まあ、うん、何が言いたいかな。あ、まあ令和おめでとうって感じ。あの楽しくこれからもよろしくお願いします。私は普段あんま喋んないのですけど。今日告知を言えと言われたことを言いますね。5月29日5枚目のアルバムがリリースされます。そしてそれに伴い6月4日5日オーネストからレコ発ワンマンツアースタートします。5月6日までホームページ先行してますので、ぜひ来てください。びっくりマークって言います。そう、このバンドで、あのバンドもあの DJ セットもあの全国ツアーが、ありますので、もう地方に住んでいらっしゃる方も近くにおやすみホログラムが来るよということになっておりますので、ぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。コメントもね、普段さ、8月ちゃんに全部酔わせちゃってるからさ、私いつも水飲んでるから、ちょっと飲むわ。ビール飲もうぜ。あとでビール送って。やったぞ。あ、一人でライブするって本当に寂しいな。帰ってこといいな。あ、そうだな。じゃあ次の曲やりましょうか。ちょっと喋るの苦手だし、もうぶっ続けでやる感じに、もう楽しもうって感じ。じゃあ次の曲です。スローダンサー。